どうも、マークソカーのキックです。今日はボイパの動画を出したいと思います。YouTube で2年生のボイパを見たんですけど、小学2年生のボイパ、俺の方がうまいかなと思うんで、ちょっとボイパをやってみたいと思います。その動画は2年生ボイパで YouTube で喋ったら出てくると思うんで、見てみてください。テーマは踊るボンボコリンです。いきます。どうもありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。